広島といえば牡蠣をはじめ海産物のイメージが強いけど、広島の山側に来るとそういうわけにはいかない。山と清流に恵まれたこの辺りでは蕎麦や米、牛の飼育も盛ん。魚料理で言えばワニ料理というのも有名で、腐りにくいサメ料理が発展した地域でもあるのだ。そんな中、今回行くのは何といってもジビエ料理。広島県北ではジビエの処理体制が非常に整っている地域。イノシシ、鹿だけじゃなくアナグマ、クマも取れて、ジビエ専門店で出回ることがあるのだ。北広島町と北方市ではジビエの最新の食肉加工施設があって、ブランド化を進めているのである。牛や豚と一緒で捕獲してから素早く処理すれば極端な匂いも出ないし、安全に熟成できて、最近のジビエは強烈な匂いがしないのである。昔は食肉加工工場が遠かったり、効率が悪くて山の中で処理したりで雑菌が繁殖して臭くなる。それでジビエは臭いというイメージがついたのだ。もし購入したジビエが臭い場合は違法ジビエの可能性もあるので注意してね。ちなみに鹿肉は赤身が非常に強く、鉄分を感じる上品な野生の香り。イノシシはコクが深く、どんぶりや好みのような脂の甘い香りが特徴。季節や年にとって微妙に味が変わるので、ワインの出来のように楽しめるのもジビエのいいところ。みんなそろそろお腹空いてきた？もう少しなので我慢してね。到着。今回来たのは物産館三輪山7号。これはジビエではありません。ツバメの巣です。かわいい。ここはジビエ食堂で獣肉処理施設で素早く解体、精肉加工しているので安心。ジビエは安全安心が美味しい証拠。鹿カツ定食。夏が旬の鹿を贅沢にカツにしてみました。こっちはイノシシ焼肉丼。自家製のタレを絡めた肉が飯とよく合うのだ。今の時期ならやっぱり鹿肉だね。赤身でさっぱり、噛みしめれば肉のうまみ。ソースより塩でいただくのがいいかも。ごちそうさまでした。三輪山7号ではジビエ以外の通常メニューもあって、どうしても苦手な人でも食事できるので試してみてね。さて食後のデザートにしましょう。今ではあまり聞かなくなったマリトッツォ。謎のブームだったぜ。カステラの切り落としまとめたとっても安かったので思わず買ってしまった。結構ボリュームあるしね。クリームが凍っている状態での販売で、夏に食べるなら凍ったままでもいいかも。切れ端でもカステラはカステラ。ほんのり甘くて卵の風味がうまい。三輪山7号から少し南、カッパのふるさとどんどん淵峡まで移動。中国地方ではカッパを遠方と呼び、水難の家や商売繁盛の信仰対象となっているのだ。みんな大好きオービス。昔この地にあった滝城というお城にまつわる伝説があって、敵の大軍に攻め込まれた城主が城に火を放って自らの命を絶ち、命を落とした城主を慕うあまり、人々や生き物たちの間で淵にカッパが出るようになった。そこからカッパのふるさとと呼ばれるようになったらしい。第一カッパ夫妻発見。あんまりアップにすると YouTube の規制に引っかかりそうな見た目なのだ。確かにカッパが出てきそうな、もののけ姫が出てきそうな雰囲気。どうやらここで行き止まりらしい。そしてこれが飛鳥カッパ神社。少しだけ川に降りることも可能なのだ。なんだろうこの魚。
結構な水量が流れていてとにかく涼しい。初夏の暑さにちょっと参ってたので、こういう涼しいポイントはいいね。今度から夏は滝ドライブ行こうかな。実はこの辺りは広島県の中心であり、分水嶺がある地域。この辺りで降った雨が瀬戸内海にも日本海にも流れる地点なのだ。とにかく水がきれいなので、広島の山に一度は来てみるのはいかがかな。今回の動画は楽しんでもらえたかな。 YouTube にはこの動画が AI の作ったゴミ動画に見えているらしく、現在収益化が停止中なのだ。このゴミ動画をもっと見たいと思ったら、下の概要欄からカー用品やガジェットをチェックしていってね。シーズンによって変わるので要チェックなのだ。みんなのお買い物やチャンネル登録、コメント、高評価が次の動画を作る力になるのだ。なのでこれからも応援よろしくお願いします。